Musen. Musen. This is a local train bound for Kanazawa. The next stop is Musen. お客様にお願いいたします。この列車には優先座席を設けています。お年寄りやお体の不自由なお客様、乳幼児をお連れのお客様など、この席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら、席をお譲りくださいますよう、ご協力をお願いいたします。列車は安全のため、急停車する場合があります。ご注意ください。黒部。The next stop is 黒部。
The next stop is Mizuhashi. お客様にお願いいたします。車内で痴漢などの犯罪行為に遭われたり、目撃されるや急病のお客様がいらっしゃるときは、速やかに運転士にお知らせください。また、緊急を要する場合は、車内非常ボタンを押してください。列車は安全のため急停車する場合があります。ご注意ください。列車は安全のため急停車する場合があります。ご注意ください。
けください。
口は左側です。The next stop is クレハ。まもなく高岡です。お出口は左側4番乗り場に着きます。乗り換えのご案内をいたします。JR 上越線新高岡東方面普通上越行き18時41分。ホームからまして2番乗り場 JR 日比富士見山原市まで普通日比行き18時23分。ホームからまして7番乗り場から発車いたします。ご乗車はお乗り換えです。ご乗車ありがとうございました。まもなく高岡東方面お出口です。車内に合わせて最後までご注意ください。ウィールドランド高岡
実際お前もカメムシどれ行こうみたいなもんや。じゃあマジで今日3人でゲームしよう。カメムシとゲームしたらダメってお母さんに言われる。でも僕、命は大切にしろよって小1の頃に習いました。なあ、そんな蹴ったりしてさ。言うね。お父さんと一緒にしちゃう。お母さん優しいと思う。めっちゃ優しいやん。島田愛希よりは優しい。当たり前やろね。よくまあ。加藤さん、最近学校来てないので。また？あ、加藤って柴田のせいで来てないんかな。じゃあでも季節にやそうらしい。安いの喧嘩だった。はい。顔に出したらめっちゃ言われるよ。それは別に学校ってもなんでもいい。明日もだっておいしいなやって言う。
達や。到達や。カメムシとしては言うといいんだ。